咳の分類ですが、湿性外傷と乾性外傷に分けられます。湿性外傷は痰を伴う咳、痰を出そうとして咳が出るということになります。乾性外傷は痰のない咳、あるいはあるとしてもごく少量の咳で咳だけが出る。これは基本的には咳感受性の更新、咳が出やすくなっている状態のためと考えます。また、咳の続いている期間によっての分類もあります。急性外傷は3週間までの咳、遷延性の外傷は3週間以上8週間まで続く咳、慢性外傷は8週間以上続く咳と定義されます。